今回はバニシングゲイザーを改造していきます。レッツエンドゴーマックス時代のマシンで、これ僕の勝手な先入観でファイアスティンガーと同じフルカアルミニ四駆シリーズだと思ってたら、こっちはエアロシリーズなんですね。なのでエアロミニ四駆らしくスーパー X シャーシに乗せ替えていきます。ただ見ての通り無加工で乗るもののボディが不自然に浮いた感じになってしまうので、まずはこれを回収する作業から取り掛かります。これまでもやってきたように前後のボディキャッチ部分を詰めて再接着すれば3ミリぐらいまでは難なくボディの位置を下げることができるんですが、それでもボディの中央の電池の上あたりに空間が残るので、もう少し下げたいんですね。で、同じやり方でさらに下げようとするとカウルとの兼ね合いになってきて、特にリアカウルはウィングつながりでできれば削りたくないっていうのがあったりするんですね。となるとカウルを一旦全部切り離してしまってパーツの位置関係を構成し直した方が、思い通りの形に持っていけるだろうということで、ノコギリを使ってボディを5分割します。で、ボディキャッチを切り離して、まずカウルを外したこのボディの中央部分を5ミリ下げます。カウルを切り離すのはいいんですけど、再接着する方がやっぱり問題で、特にこのマシンの場合、前輪カウルは接着面がカーブしているので面倒な部分ですね。太めのプラパイプを中にはめ込んでカウルと本体をつなげる形で接着しました。
カウルは 26mm のローハイトタイヤまではセットできる位置にしているので 4mm 程度下がっているのと、同時にスーパー X シャーシの長さに合わせて前後にそれぞれ 1mm ずつ、フロントカウルは前にでリアカウルは後ろに 1mm ずつっていう風にずらして接着しています。加工前と比べると全体の浮きがなくなってだいぶスーパー X シャーシに適合した形に変わったのがわかると思います。あとは軽量化と補強のせめぎ合いの結果こんな感じで、加工を終えたっていうところですね。パテやプラ板の切り張りが多かっただけにもう少し軽量化できればなお良かったと思います。このチャンネルで作っている他のマシンは大体そうなんですけど、サーフェイサーの後に細部を塗ってメインのボディカラーは後回しにすることが多いんですね。これはマスキングテープの貼りやすさを考えてそういう塗装順にしているんですが、今回見ての通りいきなり広範囲に青を吹き始めてるんですね。これ一応スージーブルーと色の素イエローで調色した青をきれいに発色させたかったっていう理由があって、そのためにわざわざ白いサーフェイサーで下地を作っているんですね。いつもならシルバーの後に吹いているところだと思います。その順番を変えた結果かなり作業効率が悪くなってます。いつもならシルバーを塗ったウィンドウをテープで覆っていたところを今回はウィンドウの周りの青を覆ったっていうことになりますね。これがテープの貼りづらさもあるんですけど、テープの消費が多くなるのも結構痛くて、特にメタリックって吹いた時に周りに舞いやすいので、先に塗った青を保護するために割と広範囲にテープを貼ることになるんですよね。そんなことで時間とテープをかなり消費する結果になりました。発色を気にしてのことなので失敗ということもないんですが、皆さんもエアブラシで3色4色塗り分けるときはここを塗ればここをテープで貼ることになるみたいに、効率よく作業が進むように計画的に臨んでみてください。
今回艶出しはスーパークリアを吹いて全体を2000番のヤスリで磨いた後にもう一度スーパークリアを吹いて仕上げています。コンパウンドを使う時ほど念のいったヤスリがけが必要ないので、ヤスリやコンパウンドを使って磨くっていう作業が苦手だったり、僕みたいに時短したいみたいな時にもいい方法だと思います。コツというかポイントとしては、2度目のスーパークリアを薄め液を通常より気持ち多めに足して、さらっとしたものを吹くと、細かな凹凸に馴染みやすくなるんですね。そうやって濃度を調整してやることで、これくらいは滑らかな光沢面を作ることができます。ホイールのグレーは水性塗料の筆塗りで、ボディと同じ色の水性のファントムグレーも販売されているようなんですけど、とっさに用意できなかったので、ちょっと画面の左端で見切れてますけど、黒にルブリスグレーを少し加えて近い色を作ってます。で、パーツの色を合わせたり、ステッカーでドレスアップしたら完成ですね。